ちょっといいですか。はい、ちょっと話それるんですけど、どうぞ。この短い針、これ目覚まし時計の針なんですかね。はい、可愛いですね。ありがとうございます。そもそもごめんなさい、そもそもこれを知らない方多分多いですよね。こういう時計、要はチーク時計があるんだっていうことを。そうなんです。そうするとそれを知らない方からすると、お便利ってなりますよね。僕も今大山さんからそうやって言われてちょっとわけわかんなくなっちゃいますもん。逆にわかんなくなる。60分もうわけわかんなくなっちゃいます。60秒で1分でしょって、ね、1つ上がるでしょっていう考え方と、12345678910で位が上がるでしょっていう、はい、10と60のね概念が変わりますっていうところなので、お子様にとって本当にややこしい。